西北鉄道物語。さくらとみずほというお話。さくらとみずほは双子の新幹線、背中同士で連結し乗客を乗せることができる。さくらとみずほは山陽新幹線で走るのには体がちっちゃいので、JR 西日本の西野局長は双子を祖道島へ送った。双子は祖道島にいて嬉しかった。だけど客車を集めるのに道に迷ってしまった。貨物場はナップフォードだ。いや、貨物場はディドマスだ。ナップフォード。ディドマス。ナップフォード。ディドマス。あの二人大丈夫？ディドマス。ナップフォード。うお。ナップフォードだ。ずるいぞ、さくら。なんで行く場所を勝手に決めるの？そんな言い方なら、みずほも同じことするでしょう。とりあえず超特急引くためにこの客車使おう。でも、これは誰かの専用客車じゃないの。そんなわけないでしょう。客車は、みんなでシェアするものでしょう。双子は客車に連結した後、ティドマス駅から超特急で出発した。すると二人がケイトリンを通り過ぎた時、ケイトリンはびっくりした。ちょっと。それ私の客車。だけどさくらとみずほは早すぎて気づかなかった。その後みずほはみんな前を潜めてこっちを見ていることに気づいた。待て、それケイトリンの。ねえさくら、ミカーズタウンで客車買えない？なんか変な予感がしてきた。何言ってんのよ、この客車の色が私たちに似合わなくてもいいじゃない。そういうことじゃなくてさ、あの二人の速い泥棒たちどこに行った？ねえ兄、クララベル、ここで二人組の新幹線見かけなかった？ええ、見たわ。特急を引くために使われてた。私は客車が一つなくなってる状態で乗客を本土へ返すわけにはいかない。二人はもう間違った機関車に引っ張られるかを何回か経験してるからわかるでしょう。じゃあ取り戻すことできなかったらまた私たちを予備として引くのかな？うん、あの時連結しててかわかるわけないじゃないの。よそ見して二人を私の列車に連結したミリーが悪いでしょ。今二人の速い泥棒って言った？それってさくらとみずほのことかな？それがあの二人の新幹線の名前？うん、あいつらを許してやってくれ。やっと役立つことができる島にいるから、この鉄道の客車の仕組みをわからなかっただけだ。まあ、誰かがあの双子に知らせないと、本当に私の列車を遅らせたことになるから。え、これケイトリンの客車なの？そうだよ。ほらね、やっぱり何か変だと感じたのよ、さくら。どうしよう、私たちがある列車の遅れの原因になったら、もう役立てないことになっちゃう。安心して、二人の乗客は私に任せて、二人はディドマスに戻って、ケイトリンに客車を返せばいい。あと、この鉄道の局長、リチャード・ハット卿はいい人だから。本当に？助かるわ。ありがとう、先輩。先輩？あんたたちと同い年なんだけど。間に合った。あとはこの客車と同じ色の機関車を探すだけ。あれ？どうしたみずほ？もしかして間に合わなかった？いや、間に合ったよ。ただケイトリンが怒って。あれ、もう怒ってない。あなたたちは新入りだから許すわ。だけど過ちは繰り返さないでね。にしても二人はちっちゃいのにめっちゃ早いね。あら、ありがとうケイトリン。さくらとみずほはこの島で初めて役立てて嬉しかった。